10年後に再入社って、何ができるんだよ。正直な事態。現実的には生きる道、それはそう終わるにしても、その損失だけは、理不尽だ。なんで？何か悪いことを、したのか？Cのアイディアにより会社は助かった。しかし、Cだけは、助かってない。人間の、把握範囲の問題かもしれない。これ、も例え話、登場する C などはあくまで、机上の設定に過ぎない。しかし、自分が似たような境遇にいないわけではないわけで。実例として近い例が結構ある気がする。今なら言える、なぜ戦わない。Cは正論を武器に押せば、ある程度は押せたはずだ。でも多分、それは、紛争解決機構が、今は存在するからだ、隠蔽されてても。それは、戦争をする場である。戦争を肯定せねばならない。Cが会社を辞めたのは、それを避けたから。